はいどうもこんにちは、たけるです。さて今日は2019年9月20日です。 iPhone 11 Pro の発売日です。それとともにですね、 iPhone の OS、 iOS のアップデートも始まりました。それが iOS 13 ですね。今回は iOS 13 の新機能とかをね、紹介していけたらいいなと思っております。結構あるんですけども、その中から絞って、お届けいたします。それではやっていきましょう。ではまず1つ目、これが一番大きいです。もうご覧の通り、通常がこれで、今がこれ、ダークモードと呼ばれる黒が基調の画面に、変えることができます。目の負担の軽減にもなりますし、iPhone X とか XS11 Pro とか、そこら辺使ってる方であれば画面の消費電力を抑えることができます。それをどこで変えるのかというお話なんですけれども、設定アプリのちょっと下に行って、画面表示と明るさってありますね。はい、するとライト、ダークってありますね。ライトが今まで通りの、はい、白いやつです。で、これをダークにするとドンと変わっちゃうわけですね。で、ここで自動っていうモードがありますね。この自動にしておくと、夜はダーク、昼間はライトみたいな、そういうのもしてくれます。まずはダークモードです。2つ目、音量。今まで音量ってさ、真ん中にね、大きいのが出てたんですけれども、はい、変わりました。いきます。じゃあ音量プラスします。ドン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 。そうです、画面の左側に寄るようになりました。これ大きくないですか？ちなみに連続で押すと、はい、細くなります。これ嬉しくないですか？もう真ん中に出てくるの、正直鬱陶しかったんですよね。ようやく変わって嬉しいです。そして次、コントロールセンターです。左上を、長押ししてください。 Bluetooth のマークを長押ししてください。こんな感じで出てきます、接続したいものが出てきます。 Wi-Fi の方も出てきます。何が言いたいかと言いますと、わざわざ設定アプリから Wi-Fi を選ばずに、コントロールセンターからいじることができるんですよ。いやー、これは楽ですね。そしてもう1つ、コントロールセンターでは、明るさですね。画面の明るさのところを長押しすると下にマークが出てきます。ここでダークモードのオンオフも切り替えることができます。次、小データモードというものがあります。それでは、設定アプリのモバイル通信を触ってください。そして通信のオプション、すると小データモードというものがあります。これをオンにすることで通信量が抑えられるようになります。今小データについて話したんですけれども、バッテリーの状態、すると一番下に最適化されたバッテリー充電と出てきてますね。これがオンになってるとどうなるかと言いますと、 iPhone を充電すると 80% までしか基本的に充電しませんよっていう、なんでかというとですね、 iPhone ってね、満タンまで 100% まで充電して、それ以上もずっと充電し続けてたら、バッテリーが下手ってきちゃうんですよ。バッテリーの劣化のスピードを抑えるために、80% で止めましょうよと。やっぱり 100% 必要な時もあるじゃないですか。そこら辺がね、なんか iPhone が学習してくれるようでして、それぞれ使う人に合わせて、充電が変わってくるらしいです。もうとにかく100倍行きたいんだっていう方はもうオフにしてください。次、カーソルです。カーソル、今まで文字を打ってる時にカーソル、このね、カーソルを移動させる時って、長押ししたらなんか虫眼鏡と言いますか、なんか拡大鏡が出てきて、ウィンって動かしてたわけですよ。それがですね、カーソルがあるところに指を持ってきて動かすと、こうなるんですよ。こう。もう自由にファーっと動かせます。じゃあ次、結構便利なものができました。サファリですね。インターネットサファリを見ているときに、スクショを撮るとします。スクリーンショット、カシャ。で、まあ、この画面も結構変わってるんですけど、上、フルページってありますね。フルページを触ると、はい、こんな感じでですね、Apple のページ、1ページすべてをキャプチャーできると。じゃあ、完了を押してみます。よいしょ。はい、すると PDF をファイルに保存とありますね。今までは写真アプリに入ってたんですけど、フルページのスクショを作る場合は、PDF というファイルで、ファイルのアプリに保存という形になります。で、もう一つサファリ関連で見ていくんですけど、ページを見てるとね、この右側にスクロールバーが出てくると思うんです。これを触ると、はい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 、はい、パソコンのスクロールバーをマウスでビーって引っ張った時みたいに、めっちゃ早く動かせます。はい、いかがでしたでしょうか。いやー、もう本当にもうちょっと紹介したいんですけども、今回はあまりにも長くなっちゃうので、この辺
にしたいと思います。ラスト簡単に言っておきますと、 Face ID のロックの解除が最大 30% 速くなったり、アプリのサイズが最大 50% ちっちゃくなったり、アプリの起動が最大2倍速くなったりと、いろいろとね変わってますので。ちなみに今回の iOS 13に対応している機種こちらです。 iPhone 5S と6は切られちゃいました。 6S 以降ですね、 6S と SE、 それ以降になります。 iPod Touch は第6世代が無理で第7世代からとなります。今回は iOS 13の新機能の紹介でした。まだちょっと不安定な部分もあるんですけれども、もしよければ皆さんもアップデートしてみてください。アップデートの際は自己責任でお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。もしよければ高評価チャンネル登録お願いします。また次の動画でお会いしましょう。以上、たけるでした。バイバイ。